25センチポギドニーゲロシャレモ2目の防衛戦ということになります。まずこのフレームの差ですよね。でかいですね。まあ、でも飛び込んでくると思うんで、はい、掴んでほしいですね。はい、佐藤チャラタナノのズモスポルターさん、フィリピンのバッセ、一方メルビンゲルサレム157センチ、まあ、何かその数字以上に少し差はあるのかなというふうに感じました。ゲンしっかりとリカバリーもしています谷口。第1ラウンドはスタートしました。体つきもやっぱり一回りちょっと違うぐらいに見えますもんね。中央を取っています谷口。まあ、まずこの試合の見どころを伺っていきたいと思います。大輝さんはどういったところを注目置かれますか。やっぱりね、まあ、でも今はね、本当にお互いがお互い警戒し合って本当にまあボクシングを増してる段階なんですけど、はい、ただやっぱりチャンピオンがやっぱ目でね、あの圧をかけてるんで、はいはい、まあ、やはり中央取ってますよね。そうですね、まあ、サウスポーからまずジャブをついていきながら、まあ、左のビッグヒット、まずこれを狙っていこうという谷口です。まあ、相手も、はい、まあ、フィリピン人の特徴っていうのはすごく、一撃がすごく速くて、切れるんで、はいはい、まあ、そこは注意しないですよね。まあ、19勝していますが11のノックアウト勝利があるという選手、まあ、前回は相手をカットしての2ラウンド TKO 勝利を飾っているゼルサイバーです。まあ、非常にいいパンチを持っています。ワンツー入っていきます。左ボディ、結構ボディをゼルサイバー打ってくる印象ですね。はい、ただでも本当にメキシコ人とはまた違うんですけどフィリピン人もやっぱりスピードがあるんで、はい、そこはまあもうチャンピオン分かってると思いますけどね。はい、はい、まあ、そのあたりはもうエルマタドール本当に出入りも素晴らしいチャンピオンです。前で奥手から入っていきました谷口。まあでも左と右の戦いなんで、やっぱりお互いの挑戦者からいうと右ですね、はい、谷口チャンピオンからすると左ですね。あれがジャブのようになってくるんで、はい、おいいですね。やりました。いいですね。で今のいいパンチですね。はい、そしてボディ、やっぱりこの左が一つのポイントになってくる。そうですね、はい、あ、しかし左のボディを返します。メルビン・ジェルサイム今いいタイミングですね。お互いがクリーンヒット一発ずつ入れましたね。やはり一筋縄ではいかない最強挑戦者。もうちょっと僕ちゃんとゆっくり行くと思ったんですけどね、結構行ってますよね、はい、序盤から、ね、はい、まあ、この辺りが右のフック、やっぱりいいパンチある。パンチありますね。はい、お相手に、ここもジェルサイム強いパンチを当てました。あまり被弾するイメージが谷口選手ないので普段は。そうですね、まあ、まだ掴めきれてないところが一番危ないんですけどね。はい、はい、まあ、この序盤ですよね。はい、第1ラウンド残り10秒です。ボディー、すごいボディ、サイボディ。第1ラウンド終了しました。非常に緊張感がある非常にレベル高い1ラウンドでした。どんな印象でしょう。いや、あの谷口ちゃんがもうちょっとね、僕ボディ言ってもらいたいと思うんですけど、はい、あの後半多分落ちてくると思うんで、はいはい、まあ、多分このまあ、セコンドで、はい、どう変わってくるのか2ラウンドで。セコンドには京口博選手、元 WBA のスーパー、チャンピオンが、控えているという形です。まあ、谷口選手に聞いてもとても的確な、あの分かりやすい指示をくれるのでとてもありがたいんだというふうな話も聞いています。まあ、ただ1ラウンド見るだけでも、まあ、これまでの挑戦者ともまた違うジェルサイムの強さというのも感じましたね。そうですね、はい、いやすごい怖い挑戦者ですよね。まあ、やはり最強挑戦者、まあ、現状で8連勝中です。まあ、自分は相手によってファイターにもアウトボクサーになれるんだというふうにジェルサイムは話をしています。まあ、ですから引き出しも結構持ってるというそうですね。まあ、でも世界クラスになってくると別に何でも対応はしてきますけどね。やはりそういうところですね。はい、まあ、ただ得意な分野は絶対にあるんでね。はい、ボディ、この辺りのボディーワークがやはり谷口ですよね。またドロップでしたっけ。でしたね、はい。
まあ、闘牛士らしい本当に相手をひらりとかわしていくこのディフェンスの能力、まあ、今の右のジャブとかもね、下に打ってるんで、はいはい、あれがやっぱり相手のガードを下げさせるんで、はいはい、いいですね。やっぱり内訳の意識っていうのも試合通して大事ですよね。いいですね、すごいですね。やっぱバリエーション多いですね。はい、はい、さすがです。ここまで2ラウンド特に内訳しっかりしているなという印象で入りました谷口。ジョバインテのボキシャクのボス、ボキシャクのボス、そのボスの右サイドのボス、ボキシャクのボス、ビバ、ビバ高めのボス、なかなか効いてくのボス、落ち着け、落ち着け、落ち着け、ヒノヒノのボス、足に来てる、座れるんですよ。おまがボス、あの、ダッシュアウト。おやにんじいたしろ、まかなきゃいけの。バーナマン、バーナマン、まかなか、まかたかなかたるぱくでの、まかなかぶすと。おう、かいらぱたいなきいんたい、かさまこかよ、あらうなぱらん。あらうなぱらん、まがボス。初挑戦でタイトルが移動しました。リナーぱかねえの。いや、ディフェンス。